5月の壁面を飾りましょう。まず台紙です。雲は型紙とスプレーで、水は筆で描きました。上の方に藤の花を藤棚のように貼っていきます。日本の伝統工芸つまみ細工の技法を生かして作っています。水の上には菖蒲の花を飾ります。花はあやめの折り方、茎や葉は画用紙で作っています。菖蒲の花は折るだけで模様が出るように専用の色紙を作っています。ダウンロードしてお使いください。鯉のぼりの支柱は茶色の色画用紙、矢車の代わりにホログラム色紙で作った八枚羽風車を飾っています。鯉のぼりは切れ込みを入れて作った体が自由に曲がるタイプの鯉のぼりです。泳いでいるような感じに貼りましょう。